Con cậu hả?
配信してるよね。はい。コピーコンテンツだって、なんかアカウント止められたりせんのかなと思って。ああ、どうなの？どうなんだろうね。ちょっと怪しいかな。ちょっと怪しいよね。怪しいよね。片方ずつやろうとするんですよ。あ多分1時間15分ぐらい配信してるけど、これ意味ないよね。多分もう45分ずつぐらいでもさ、とりあえず1回は告知できる可能性がある。はい、まあ、それぐらいでいいよね。そうですね。
民系 YouTuber のティト高橋さんが、アキックツアーっていう動画が入力してたんで、パンパンがね、クラークの。ああ、そうです。チャンネルは引き続きやる。まあ、チャンネルはもちろんやるでしょはい、お疲れ様でした。マニアから失礼します。フィリピンから詐欺師たちを駆逐したい第2弾です。今回はフィリピン英語留学編ということで、これについてはトピックが2つあるんですけども、1つは、留学エージェントですね。留学エージェントっていうね、フィリピン留学を宣伝してセールスする人たちがいるんですけども、非常に悪い留学エージェントとまとめた留学エージェントというのがいるわけなんですけども、この悪い留学エージェントがどんなか、どんだけインチキでどんなですかということについて、まず解説したいと思います。それからですね、もちろん、フィリピンの、英語留学の学校について、こちらも本当にね、悪い学校はとことんもどうしようもないんですよ。で、もちろんいい学校だと。この2つっていうのはどんなふうに違うのか、そのあたりを詳しく解説をしていきたいと思います。ね今回この2つの、トピックについて、2人の方にインタビューをさせていただいております。このインタビューでね、英語留学とかフィリピンとかに興味のない方がね、お聞きになっても、インチキなものってここまでインチキなのかよって笑っちゃうほどインチキなんで、とってもね、純粋なエンターテインメントとしても聞いてて面白いと思うので、ぜひ聞いてってみてください。柏原さんです。はい、よろしくお願いします。柏原さんはフィリピンのマニラのケソンシティで MIT っていう英語留学の学校の経営者、校長先生がいらっしゃるんですね。その英語留学のぼったくりですっていうテーマなんですけども、柏原さんはその学校の経営者という中の人々いろいろその辺を詳しい。非常にそれは言える分には言えないことがあるんですけど、はい。もう極力、はい。早く聞きますので、ピーッと入れていただいて、もうちょっと怒ってます。いや、それだけは言いたいことがあるんで、英語留学のぼったくりですっていうテーマの核心にあるのが、留学エージェントっていうのが存在なんですね。留学エージェントが何かっていうと、簡単に言うと、旅行代理店なんかと似てると。例えば、ハワイ旅行がありますよとか、アメリカ旅行がありますよとか、最近はセブ島なんかもいいですけど、商品をいろいろと揃えて、お客さんに宣伝して進めて、ってもらうと。っていうようにするんですよね。留学エージェントも、旅行代理店と同じように、英語留学いろいろありますよ。アメリカ行ってみますか。最近オーストラリアの方がいいですねとか、フィリピン留学っていうのも結構安くておすすめですよみたいな、そこを、パンパンパンと逆に進めて説明すると、いうことで、ぼったくりの貸しにある留学エージェントが言っちゃう。それは悪いわけじゃない。悪いわけないですよ。ちゃんとお客さんに宣伝して、紹介して、で、売るわけですから、もちろん必要なそうですからね。悪いわけじゃないんですよ。悪いわけじゃないんだけど、問題もいろいろあるんですよね。わかりやすく間違いなく絶対看板出して、オフィス構えてて、英語留学の仕事やってんだって言ったら、なんか、そういう人もいれば、あとは、ウェブサイトですね。ブログとかツイッターもあるし、いろんなウェブサイト、ネット上でやる人がいるし、いろいろあるんですけども、留学留学のルールを書く仕組みっていうのは、基本的にその留学される学校を紹介して、その学校を進んでいく。お金もらって、仲介料をもらうということですね。ここまでは別に問題ないんですけど、その問題点っていうのが、なんて言ったらいいんですかね。留学エージェントか、大手のところだったら、大体、代官山、渋谷光の横とか、代官海だとか、家賃の高いところにあるんですよ。で、それがしかないと思うんですよ。なぜなら、留学っていうのはある意味、夢を売るっていう側面もあるんで、確かにそうですね。一等地にあるっていうのは悪いわけでもないですけど、そういったものだったら自動的に家賃かかりますよね。コンサルタントとしてどう見たらその方の給料もかかりますよね。じゃあどうしてもやっぱり利幅高いとこ売りたくなっちゃうんですよ。そう。綺麗なオフィスがあるのは悪くないわけですよ。いいですよ。いいですよ。でも、そういう会社が利幅高いですね。だからおすすめの学校ここですよっていうのに、たくさんコミッションをくれる学校を進めがちだという点に問題を感じている。若干感じてますね。若干。あと僕なんか聞くのは、ネット上でね、
おすすめ学校ランキングがあると。はい。なんかどうやら、コミッションの大きな順に並んでるコミッション大きなくなる。まあ、エージェントさんにしたら、大体、まあ、コミッション3割ぐらいなんですよ。マニアもセブンも。留学の大体、まあ、20万円前後ですかね。25万円ぐらい。 25万ぐらい。はい。3割ぐらいなんですけど、大体、見たら、1位が大体 40% ぐらいコミッションくれる学校。でもそれはそこまでダメにはできない。まあまあまあ、はい、散見されるという散見されるんです。はい。だからまあ25万円、40%、10万円か。10万円各、いや、各、高めの学校ってね、例えば月50万の学校の 40% だったら、1ヶ月20万円なんです。なるほど。はい。トータル高くてコミッション高いところが、1位に来るような気が若干しているような、若干します。そういうのがランキングの上位に行きがちであるということも感じています。はい。この辺がね、皆様に申し上げたい、その英語留学の6ヶ月というところなんですけども、非常に分かりやすいと思うんですよ。特に説明もこれでしてないんですけども、留学エージェントというのがいると、それは必要な仕事であって、宣伝しても、まあ、いわゆるセールスマンが必要な仕事であって、これは別に存在してもいいということなんですけども、そのセールスマンが進める商品が何を進めたらセールスマンは勝手は勝手ですが、留学である以上、その何を勉強したいのか、どういった環境でどんな勉強したいのかっていうのを優先されると、本当はね、無意味なものになっちゃうんですよね、学校ですから。なのに、まあ、セールスマンの事情でね、学校が選ばれがちであるというのは、確かにあるようです。僕も今回こうやって、ので、今日は話をしますけども、他の学校の校長先生だとか、いろんな方から聞いています。そういう傾向は確かに確実にあります。前に留学エージェントだったフィリピン系 YouTuber ランキングとかよ。はい。フィリピン系 YouTuber 収入ランキングとか出してる人がおって。運営してはる学校は、セブ島とかに何個かありますけど、留学先をマナちゃんとかでも宣伝して進めるお客さんめっちゃ収益少ないよね。あ、そうなん留学エージェントが学校持ってるってある意味やばい。あんなに少ないことはなるとこの思う人は留学エージェンよト、月自分のとこもしますから。そう自分のとこそれだけ今、あんまりそこにそれすぎるわけじゃないんですけど、それはすぐに結構やばい。うちの人がいると。留学エージェントが悪いって言ってる。留学エージェントも、マナちゃんで11万円ぐらい。全然あるある。あると思いますよ。まあ今はね、そうしてない時はあります。あるんですよ。あるんだけども、どうやって非常にサイトから参加するか作られてけど、50万人持ってそんなあるかなと思って。今回ちょっと少なすぎる。まあ、留学エージェント全然そうかな。再生回数を見る必要がある。賢く使えば、はい。あれですからね。ということで、留学としては、留学する制度の見方っていうわけではなくて、学校の目的はお金をたくさん払ってくれる学校の見方をするエージェントさん、非常に多いので、その点は気をつけてはいけないですね。留学先の学校の人気ランキングの企画なんかを、その人気ランキングがあるツイッターだから留学関係今日は11時から、ズームの接続テストがあるので、忘れないように。第三者のつぶやきみたいなのを発信している人たちに見えるようなところであっても、実はバックにスポンサーがついていたりとか、まあまああることなんだそうですね。それからですね、留学先になる学校の方なんですけども、その学校がね、本当悪いところは、もう半端なく悪いんですよ。ここまで非人道的で、犯罪的で、詐欺行為を働くような学校があるのかというような信じられない学校がたくさんあるんですね。まあ、もちろんいい学校もあるんですけども、そういったような学校についてインタビューしますので、ぜひ聞いてください。もともと語学学校サウスティーっていうのは2013年に立ち上げて、で、その際に学習カリキュラムやレッスン内容すべて立ち上げて、2018年に元共同代表と辞めまして、結果的に追い出されちゃった千葉だったんです。サウスピークっていう学校の名前を出していいですか？
はい、それは。あ、大丈夫なんですか。はい。ということで、聞いたことあるね。大丈夫です。裁判に関係ないからね。英語学校の代表をしてらっしゃったということで、まさにセブンの事情にとてもお詳しい方なんですよね。はい、よろしくお願いします。今回2年前のフィリピン留学、実際にロックダウンが3月にマニラで来て、その後にセブンに波及してという形で、はい。非常に多くの留学生が困窮する。20年のという話ですよね。そうですね、2年前の話で、コロナが起き始めの時ですね。留学生で非常に大変な目になったんですけど、この情報を発信している人が少ないんですよ、非常に。なぜ少ないかというと、脅されるからですよ。そんなことあったんですか？弁護士が持ってくるんですよ。いらんこと書くなって言って。僕も脅されるんですよね。アキラさんは逆にね、公開しちゃうんですから、署名を。私とか送られてきたら公開するつもりですし。なるほど、なるほど。はい。語学学校側が非常に不誠実な対応を留学生の人たちにして、アキラさんに昨夜共有しましたけど、いきなり語学学校から追い出されて、しかもそれ、熱があって、当時コロナ陽性の可能性があったから追い出されちゃったんですね。で、寮に隔離されちゃって、寮に入れられてる間に、それで戻ったら、もう語学学校が全部閉じられてて、で、それで勝手に帰るみたいな追い出されちゃって。だって、フィリピンに来てて、寮で暮らしてるから、家を追い出されると、家が来てるんですよね。そうですね。下手したら死んじゃう可能性ありますね。この人は若い女性だったんで、今の物資の話で、もう一ついやいや、名前普通にツイッターで載ってますからね。そうですか。はい。だったっていう、これも今、倒産したのか、経営者が雲隠れした学校ですけど、ここも留学生の生徒さんが空港に着いたら誰も迎えに来てなくて、で、頑張って現地で、30分から1時間くらいかけて、語学学校に場所に行ったら全部閉じられてて、で、それで、ロックダウン直後ぐらいです。3月の下旬ぐらいですね。で、それで行ってみたら、閉じられてて、もうどうしようもないからって帰って、それで自分でまた帰ってたんですけど、授業料は100万近く払ったけど、1円も返ってこないってやつですね。100万の方書いてある何でしたっけ？チラチラと100万ってすごいですね。フィリピン留学で100万が1年くらい。責任は当社にありませんみたいな。ガラスがついてる契約書が結構多かったんですね。でもそれで100万円も以上の授業料ってそりゃそうですよ。そりゃそうですよ。授業みたいなっても、お金取られちゃう。取られちゃう生徒さんがいるってことで、これね、学校って言っても、学習企業のコンプライアンスがね、会社としてあるような組織ではなくて、社長のキャラでやってる経営されてる会社が多いので、その時の対応に少年ってものが見えますよ。政府がひどい面にあっても見捨てて、自分だけ物をする人が多かったのは僕も、マニラにいたら見たことないですけど、いろんなところから聞きました。それが不足すると、最初に挙げた3月の上旬に、日本はコロナで危ないから、フィリピンに安全な地域に逃げてきてくださいって YouTube 動画があるんですで、それで来たら、いきなり隔離されて、自宅を住められて、勝手に帰れて、それで、飛行機は、通常だと片道3万円から4万円くらいで帰れるんですけど、それが10万だか15万だか20万みたいな、全然チケット取れないということで、当時外国人が。臨時便とか、JAL 臨時便とか、片道25万円とかしましたで当時セブ島から脱出できない外国人がセブのマッカン空港にいっぱいわらわらいるみたいなニュースが上がってましたね。普通留学生食事調達するのも大変ですからね、そういう中でなんか見えるようになっちゃって。そうですよね。英語学校の寮っていう食事も出るわけで、それを当てにして当然ね、生徒さん来てるわけですから、その寮がもうないってなると、来るに困るっていうことになるんですよ。企画がね、結局だから本当は安全だから来てきたら、いきなり授業1回も出てないのになとか、授業全部持って帰っちゃったり、やっぱこういう、それだけ天地の責任って言われても、闇の暴く系が受けるわけやないけど、両方追い出すみたいなこともやってたりする。で、当然追い出しちょっと過激なコンテンツになるやん。難しいよね。一番簡単な対策は、まず、せいぜい長くて2ヶ月ぐらいの仕組みを持つことなんで、できたら1ヶ月単位で伸ばすのが必要で、なるほど、なるほど。半年、6ヶ月、小分けで払っていく。6ヶ月で申し込んでやったりすると、結局お金一つに取られちゃって、6ヶ月150万ってそんな世界ですよね。それ、返せって言っても返さない。お前だな払った方が立場が弱い的な感じになってしまう。
で、最悪なのは、その150万払っちゃったりしますよね。で、その150万を向こうの語学学校がそのお金で弁護士雇って返さないと反応してくるんです。向こうお金持ってるからいろんな選択肢があるんですね。そうそう、その生徒さんの授業料を使って弁護士雇って。で、語学学校は実際にそれでフィリピンの弁護士と日本の弁護士がことをずっと出て落としてましたね。で、その学校ばっかりでな、いい学校だったら、2、3ヶ月しか正直見てないんで、ただ、経営者の人が、その授業料を持ち戻すメディアの本学的に、変な条件つけたりしないと、日本がそれほど少なかったっていう点で、クロスロードとかブライターとか、あとは、ゲストでいらっしゃる MIT のとか、そういう語学学校がされてます。やっぱ大規模校は返金されて MIT で梶原さん返事されたら無理だから。はい。いや、私だって今、事前学習プランとかいろいろフィリピン留学のサポートも徐々に始めてますけど、さすがに返金トラブルを起こした語学学校は組みたくないって思います。結構出張者さんから聞かれるんですよ。フィリピン留学紹介してくださいって。なので今勉強を始めているところで、先ほど名前が上がったクロスロード、岡本さんに早速連絡を取りましてですね、準備トラブルなく、きれいにコロナに閉めたんですね、学校ね。きれいに閉めて、いや、本人の借金したって言ったって大丈夫かな、逆に心配になって借金して、きれいに閉めただけじゃなくて、ちゃんと全体ミーティング開いて、お客さんというか生徒さんが日本に帰国するためのケアもしてっていうのがちょっと本人からも聞いたし、周りの方からも聞いたんですけど、なかなかなかったんですかね、そういう。ないですね、基本的に。時間にマニュアルないんで。岡本さんのその学校はそういうところだとね、ちょっと知ってたので、ぜひ今回、紹介先に一つ加えさせてもらえないかなって連絡したんですけども、まだ学校開けてないみたいなんですよね。そうですね。いずれはちょっと紹介先にぜひ入れさせていただきたいという、もうこのさんとしようクロスロード、聞いたことある名前。語学留学、フィリピン留学、4月とか4月から開校するほとんどの語学がオールデンにトラブルしてるんで、結構紹介しづらいです。あ、そうですか。本当にね、ヨーロさんは日本の患者さんで、生きる人で。問題起きたら、繰り返すのは非常に大変なんで、本当に1ヶ月単位でもしてもらうのかなって。なるほどですね。それは、1ヶ月だとビザも休みがかかっちゃいます。まあ、そういう意味では、そうか。セブンは辛いだろうけど、3ヶ月の予定でも1ヶ月申し込んで、もう1ヶ月の予定って言えば、学校が嫌がるわけではないよ。そういう基本的に。そうですね。あとは、複数の語学学校、フィリピン留学って基本的にみんな一つの学校しか行かないんで、良し悪し比較できないんですよ。そりゃそうですよね。だからよく言うのは、人生でラーメン店しか行ったことない人がラーメンの良し悪し分かるかって話ですね。はい。そうか、なるほど。各学校いろいろ個性がありますので、できたら2つは最低が比較して、で、そしたら何が良くて何がダメかって普通に分かりますからね。比較する方法って結局行くしかないですよね。そうですね。だから長期で申し込まずに1ヶ月で、あとは現地に行っちゃえば、平日1日休んだとか、もしくは週末使ったら他の学校見学できますし、ね。あ、そうか。体験ちょっと軽くさせてもらいますって言ったら、そんなに嫌がりもしないですよね、きっとね。そうですね。たくさんですもんね。基本的には大丈夫かなとは思います。留学エージェントの食べログと基本的に同じなんですね、構造的に。お金をもらってる語学学校を紹介するんですね。語学学校から通算 25%、授業料の 25% を使ってる感じなんで、例えば20万円しか出した場合だと、そのうちの5万円が留学エージェントお客さんがきっとするのは、留学エージェントが英語学校おすすめランキングサイトに振りをしてた。あれはもう全部基本的にそのスポンサー料の順番からブログだよね。あとブログの振りをしてたりとか、普通の全員の全く無関係に対してツイッターアカウントを練習したりとか。おはようございます。まず前提として知っておいていただくと、フィリピン留学なんていうマニアックな情報で、しかもある程度高額の商品について、全員でつぶやいてる人がほぼゼロなんですよ。なるほど。例えば本当に語学学校良かったって言ったら、せいぜいそんなにその人いっぱい書かないですよ。せいぜい2、3ツイートとか、2、3投稿とか人はそれをずっと毎日ずっと書いてる人って、それでお金もらってる人たちなんで。
お金もらうのは悪いと思うんだけど、お金もらった結果、不公平なことをしてる人が散見されるので、使う側としては、気をつけないといけないなっていうような公平な言い方だな。広告自体は悪いとは思うんですけど、最初の頃にあった情報の主体性なんで、結これ暖房って違うよ。お客さん側が何も判断できない状態で、それ言ってたそのそれ言ってたら消したんですよ。これ全部スポンサーリストって見ながら分かってる人ってほぼいないと思うので、普通の生徒さんが。ね、内部クリーン。そういう業界の構造を知ってから、内部乾燥させる。 SNS で特定の学校してるアカウントとかも全部大体お金もらってる、なんていうか、広告枠みたいな人たちばっかりなんで。いいエージェントっているんですか？おすすめのエージェントとか。基本的には、特定のあんまり褒めれることが正直思いつかなかったんですけど、基本的には最低3つぐらいは価値するのが無難です。ちょっと学校だけの比較じゃなくて、エージェントの比較みたいなことをしてもらう。なるほど、なるほど。なるべくタイプの違うのにそれが当たった方がいい。同じこと大体、進めてるとか全部生きかかってるエージェントだから同じこと言って。なるほど。あ、進めてる学校が違うエージェントになる意味はない。そういうことで今、ハウス地域にいらっしゃった方々と今、裁判中の柴田さんでした。はい、今日はありがとうございました。スピーカーで会話って言ったから本当信じられない。英語の本気とかいいところないと思い出した。ああ、そういうでやってる学校が実に多かったんですよね。何やでも裁判所だったりも、大手だとか、普通だとか言われてる学校が平気でやってたので、こういうまたね、とても腹立たしいけど、こういうことが良さそうなの書いてるところが4月、5月、6月、7月、コロナが終わった今になって、学校を始めますと、再開しますと言ってるんですが、本当ね、フィリピンに留学を検討されている方々は、そういう学校をくれぐれも避けるようにしてください。よく調べてください。どうしても分かんなかったら、ね、ちょっと僕に聞いてみてください。そう受けない返事しちゃうかもしれないですけども、そういうことを教えてますので。あと、それからね、YouTuber、Instagram、あと Twitter やってる方々、特に若い人たち、気をつけてください。こういった会社の見方をしないように、ねちょっと何人か見受けられるんですけども、その若い方々、ね、案件を受けるときには、その会社が見たするような方々、ちょっと調べてみることがいいと思います。はい、詐欺の方を隠れたようなないようにしてください。始まってどうやって営業するんですか？でもほんまに自分のホームページ、ツイッター、インスタグラム、自分で営業する。まあ、とりあえず梶原さんの場合は、エージェントさんは使ってない。使ってないです。ということで、使ってないです。まあ、MIT っていうか、同じだも、梶原さんのところは例えば、まあ、エージェント使わないから、例えば他より安いところ、大体いくらぐらいになるんですか？ちょっとその辺の説明をちょっとしてもらっていいですか？安いところがどのぐらいかっていう例を今から見せますからね。はい、要するにエージェントのコミッションが抜けた料金というのはこれからこの学校の内容になるので、それをお見せしますというか、梶原さんが説明してくれます。はい、これもね、実は、ね、最近値上がりしてるんですよ。フィリピン料金で全部。なぜかっていうと、円換算で言ったら、まあ、フィリピンペソ換算にすると前から同じなんだけど、円換算にするとどうしても1、2割今から上げざるを得ないと。はい、でこれから説明してくれるのは、2022年の4月に円安がガーッとなったんで、その後の料金。はい、そうです。はい。それで大体そんな感じになって。それがね、実は梶原さんがやってる学校の宿舎なんですよ。はい、一軒家なんですけど、ケソンシティにある。いい感じの一軒家です。はい、ちょっとね、家政婦さんが冷蔵庫を整理してますけども、これいいと思わない？このおしゃれな一軒家。日本人の設計士の方が作られたお家なんですよね。高級住宅地 BF ホームズにある一軒家でございます。ここがまあ、梶原さんの学校の記者。この一軒家の中にある、このカメラの場合はいくらっていう話をこれからしてくれるんでしょう。あ、そうです。はい。じゃあ、4コマ、4コマで例1日4コマ、まあ、50分の授業がまあ4つ。はい。まあ、10分ぐらい多いですね。エージェントさんと英語ってさ、1日8コマとか進めると思うんですけど、実力がつくのは8コマ以上だよとか言う、まあ、それは言うだ。で、その目的は分かるもんです。まあ、もちろんそれはさ、授業いっぱい受けた方がみんなつくだろうけど、しんどいですよ。まあ、50分授業10分休みを8回連続だから8時間。
朝の8時から16時まで、1時間休みとして、朝の8時から夕方の夜の7時です。まあ、そのくらいが8コマ。まあ、でもまあ、普通は4コマぐらいじゃないか、6コマか6コマぐらいじゃないかって思うのが、まあ、8歳。私、でもこう見てる。無理なんですよ、8個も集中は。時はよだろう。まあ、自分がどう思うかですよ。僕はちょっと、ね、僕とか梶原さんは、まあ、ちょっとそれはきついかなと思う。まあ、4コマか6コマをお勧めしているとか。で、まあ、4個まで例にと言いますと、これからお見せするシングルルームで、大体、まあ、なんて言ったらいいか、授業料および寄宿舎代で4週間で15万円ぐらい。4週間で、まあ、4週間、一人部屋4週間、1人部屋4コマで15万円。 15万円ぐらい。で、あとは SSP って言って、特別中学とかスペシャルスタディパーミットとか、やっぱお役所関係の許可ですね。あと入学金とか入れて、トータルでも4週間で20万いかない。そのお役所のためのお金と、いわゆる初期費はい、用、初期費用をまとめて、で、合計で20弱ですね。19万8000円ぐらいです。見積もり金額は、まあ、総額、それで19万8000円ぐらい。それにだから、学生さんは、飛行機代だとか、保険代だとか、まあ、お金がとか、こっちのまあ、要するに、ご飯は3食出るんです出ます。ご飯は3食出るので、最初にゼロってないってゼロってことはないだろうから、ね、ちょっともない何言ったりとか、すごいした感覚、そこぐらいするんですよ。土日休みですか土日休みはあるから、それで多少お金使うとすれば、それはでもどうだろうね。30万円かな、もっとかな。人によるけど、まあ、人によるだろうね。全然使わない人は4週間で1枚使わないから、使う人でも多分2、3万とかです。そう使っても2、3万ぐらいですか。マニラにブランド本とか書いてるところいないんで、まあ、確かにこの辺のペソンスキーのホーリースピリッツっていうか、10段階の中に、ルーカル量があんまり使うことがないだろうし、マンカスキーとかマカスキーの方にとか、そういう使い高いがある。まあ、それを乗れば、まあ、飛行機代でも30万ぐらい。結構タイムリーなお金を。まさによう企画してる。一人部屋4コマで、僕も実際ね、あそっちがフィルム行ったやつをどうやって行ったのか、どうやって帰ってきたのか、僕からしたらあれがない。要は、タイムリーやけどみんな行けてないと思うんだけど、みんな不安なっていうところを解消する動画として伸びるはずなんだけど、時間がない。もうなんか、大体テレビの大手の学校で、動画を撮れない。テレビの大手の学校が全部大体土曜日に書いてでもなんかもう編集した動画がさ、土曜日に書いて、引き出そうとしたかつ、ドルの請求の場合変なは、んなるわ大体エージェントさんとか呼ばさん3円ぐらいけ。60分ぐらいある動画が。 100円から引き出したら、まで先生が、これもまだ解消してないけど、これが、だから、これ多分1000円ぐらい20万ぐらいになっちゃうんですよ。そういうトラブルがあればね、あればね、時間食いますよ。例えば、もう最悪よ。例えば、それでは2000円だったら、せっかくすげえ時間かけて編集してるのに。大体プラス3円ぐらい。今、130です。130ちょうどぐらいですね。じゃあ、1日かどうかぐらいだったら、じゃあ133だと思う。これ見積もり取ると後で133で計算しますよとか言われる。多分今の場合は、エージェントさんとだったら。じゃあ、この例がやらないのか。33で。30万ってプラス入学金とかかかるんで、SSP と。見積もりをお願いしますと30何万円。多分 SSP と入学金から、ここ入学金ぐらい。120ドルなんで、これもだから入学金。これが難しいよね。これも悪いってわけじゃない。これを知ってください。はい。だから、この学校でシングル4週間泊まったら、大体34万ちゃいます。
まあ、安い自慢してもしょうがないけどね。まあ、一応、一派だから何も乗ってない料金っていうのが、まあ、19万8000円ぐらい。まあ、その、一派なんですけども、先生の給料が一人で安いのが、安いので、柏原さんの学校の先生の給料に高いわけなんですよ。で、まあ、いろんな経営努力があって、宿舎、食費、先生の、まあね、いろんな費用から学校の家賃も含めて、柏原さんは19万8000円でやってらっしゃってる。GM の先生のさ、学校、まあ、チャンネルのサブスクライブ結構伸ばしたと思ってさ、まあ、そういうのにも経費かかるしょうがないですけども、法人のテーマに載せると、5万人ぐらい。入学して、多分フィリピンの先生ね。5万人登録者って、まあ、結構工夫してないの無理やん。だからって、前がないこと中身はそういうことになってますから、取り組みでね。それを自分で設置してやらない。TikTok を使ってそこから誘導しろ。非常にマーケティングの要素が強い言葉でした。あと、ただ、でかい学校っていうのは施設は揃ってます。ジムとかプールとか。ただ、ジムとかプール使わないんだったら、まあ、もったいない。なかなか見てもらえんけど、やっぱトラベルブログもいいけど、ライブブログもええよ。もちろんそれはいいじゃないですか。で、まあ、安いところで貸してもらいたいって人もいるし、それは自分の行きたいところを本当に選んでますから。どうなんかなと思ったけど、無理に進められたところが、サブスクライブが増えんとちょっとどうにもならんなと思ったけど、こんなところが僕らが、やっぱ僕とか全然45歳にかかわらず、こんなに絞れた体を維持する。これって普通じゃないよ。それから僕が一番思うのは、ライブブログをやるべきや。フィリピンの学校っていうのは、多くはまあ、中小企業です。まあ、それは営業員数10人、20人ライブブログ、なかなかサブスクでは増えんやね。ってことは、もう経営者のキャラ最初のきっかけとしてはいかないよね。お金のことをちゃんとしてるからね。返まあ、金するちょっとずつ入れていこうか。トラブルがいざ起こった時にどういう態度を取るのかとか、ものすごく期待が出てるのを僕は何回も見たんですよ。視聴者さんから助けてくれって言われたこともありました。でも表立って助けてないのは、それはもう、ね、多分こっちに言ってることが正しいんだろうなって言ったけど、僕は裏側からも内側からも見てないんだなっていうのを言うことで助けなかったりとか、助けるができなかったんですが、まあ、とんでもない人が多くはやってみたね。なので、まあ、ちゃんと見ていいかなと思います。それで見てる方からすると、じゃあ僕が知ってるね、ちゃんとした学校、どこにあるのか、それを教えるということになると思うんですけども、僕がね、この学校の校長先生がいいなと思った最初3人か2人ぐらいね。で、中で、やっとこの柏さんの学校見学当ててくれてるわけですけども、他の3人、先生、校長先生がまだ学校上げてないんですよ。なので、今のところね、僕に聞かれたのは、柏さんの話しかできないので、確か僕のところに、この学校で、柏さんに聞かれてるちょっと、ここはこうです、ここはこうです、ここはこうです、ぐらいやりますみたいなことができない。なので、この動画概要欄に、柏さんの学校 MIT の URL 貼ってきますから、そちらに直接問い合わせてしまってください。なんていうの見たまんまだと思いますよ。はい、本当に。この見たまんまなので、どうしてもここに来いということじゃなくて、来たいと思ったら、来てくれればね、十分ですよね。そんなに入れたら学校になります。もしよかったら、MIT の方に問い合わせをしてみてください。はい。はい、柏さん、それじゃあ、ちょっと宿舎の説明をね、書いてください。我々がいる今、こんな MIT の宿舎。はい、はい。ちょっといい感じのお家ですよね。まあ、だと思います。はい、この家ですけど、広い。広くて、この家設計した人が日本人なんですよ。あ、そうなんですね。はい、アーキテクチャの方が。はい。天井なので、高いですよ。天井、梁がデザインされてて。ここがまあリビングルームで、はい。ここでみんなで集まって食事したりとか、はこっちテレビやったりとかして、はい、テレビ見たりするし、さっき猫いたよね。猫が何匹、多分6、7匹いるはずです。あと犬も何匹います。すごい綺麗なペルシャ猫。ペルシャ猫、綺麗に雑誌もいまして、はい。個室の方に。あ、じゃあ個室、はい、はい。ご案内いたします。はい、で、今お見せできるのがこの2部屋ですね。はい。こちらの部屋です。はい。
こんな感じで、これ、何人マックス2人。はい。で、シングルでやったりとかは、シングルでやったりとか、あれ上級プラスで、それではいい。選挙だ。だけど、それは、あんまり何でもかんと言うと言ってるわけではない。国際選手がボランティアメインに行った人とかじゃあんまり言わない。ボランティアにすることができる。もう一回こっちからどっちから行くの